小列車22分発各駅停車東武日光行きです。乗車ありがとうございました。新藤原、新藤原でございます。2番線到着の電車は、特急ひばき会津117号会津田島行きです。出発時17分の発車です。空気まもなくの発車となります。お待たせいたしました。各駅停車東武日光行き、まもなく発車をいたします。ご乗車ありがとうございます。各駅停車東武日光行きです。次は鬼怒川公園でございます。
まもなく鬼怒川公園でございます。お出口は右側です。こちら鬼怒川温泉でございます。まもなく鬼怒川温泉でございます。お出口は右側です。
4番線の電車は各駅停車東武日光行きです。次は東武ワールドスクール。すいません、9番線でございます。各駅停車東武日光行きです。確認対応中です。確認対応中です。確認対応終了です。各駅停車東武日光行き発車いたします。では、東武ワールドスクエアでございます。まもなく東武ワールドスクエアでございます。お出口は左側です。では、小佐川でございます。まもなく小佐川でございます。お出口は右側です。
各駅停車東武日光行きです。1駅46分の発車です。発車まで9分少々お待ちください。というわけで下り電車の交換待ちをいたします。まもなく反対側の方も SL が通過をいたします。
お待たせいたしました。各駅停車東武日光行き、まもなく発車をいたします。お待たせいたしました。次は新高徳でございます。まもなく新高徳でございます。お出口は右側です。
先は大桑でございます。まもなく大桑でございます。お出口は右側です。下り列車の交換待ちをいたします。14時ちょうどの発車です。発車まで3分ほどお待ちください。
お待たせいたしました。まもなく発車をいたします。お待たせいたしました。次はダイヤ運行でございます。
まもなくダイヤ向こうでございます。お出口は左側です。次は下今市でございます。倉田通り方面特急桐生284号浅草行き反対側3番線から14時10分、各駅停車新栃木行き反対側3番線から18分、この電車は折り返し各駅停車東武日光行きとなります。まもなく下今市でございます。お出口は右側です。この後上り方面特急桐生284号浅草行き反対側3番線から14時10分、各駅停車新栃木行き反対側3番線から38分発です。この電車は折り返し各駅停車東武日光です。お出口は右側です。3番線から14時10分発特急桐生280の浅草駅まもなく発車いたします。ご利用の皆様はご乗車になりましてお待ちください。